枯れてはこないね。そんな次回変えましょう。よっしゃ。いつもお世話になってるんでね。オイルぐらいはきれいにしてあげないと。オイル。結構出るな。今回のオイルはクルーザード。クルーザード。MA4、MA、高回転で使用することの多いオートバイのエンジン専用に開発した高性能4サイクルエンジンオイルです。デリケートなオートバイエンジンを内側から保護し、また省燃費性も最大限に引き出します。2サイクル車には使用できません。4サイクルガソリンエンジン二輪車用。
便利かな、入れやすくて。こういうのですね。1リッター1000円です。試しですよ。さあどうでしょうね。あとはオイルも抜けきったか。抜けきったかどうか。大体やね。去年ボルトを敷いて死にすぎずいいですね。 OK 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 OK。タイラップであとは蓋をすると。
サイズは17ミリ。そしたら入れよう。入れよう入れよう。少し振って入れた方がいいのかな。バリオス2の場合はフィルター交換なしで 2.1。
年いってました。まだ絞れるな。入ったんではないか。さあどうだ。窓見えないな。このぐらいで半分大体やな。OK。ちょっとエンジンをかけて様子見ましょう。様子を見ましょう。そういうのやってよかったな。湿度が高いな。ぐらいにして様子見。様子見よ。ギアも入ってない。
プ不足。テープ不足。お疲れ様でした。